はい、どうも皆様こんにちは。ジャンクバンドサンクスと申します。サンクスというのはね、感謝の気持ちでね、ありがとうとかそういう言葉なんですけどね。ジャンクとはね、本当はね、ガラクタとかね、廃品という意味なんですけどね、でもね、何かね、また何か役に立つ代物であります。我々も何か役に立つかもしれませんけどね、よろしくお願いしますね。はい、このね、だけどジャンクバンドサンクスはね、本日がね、初公開なんで、皆様ラッキーですね。初公開を見られるんですからね、よろしくお願いしますよ。それね、皆様はもう参加してもらわんね、うちらバンド成り立ってしまうもんですからね、成功するかしないかはね、皆様にかかってますもんですからね、皆様の力をね、お借りしますからよろしくお願いしますよ。それでね、やるのはね、皆さんもね、よく知ってる歌、幸せなら手を叩こうという歌、知ってますね、坂本九さんのね。みんな知ってますよね。それをやりますからね、手を叩こうといったら手を叩いていただいてね、まあいろいろ変えて言いますからね、それぞれの動作をしていただきたいと思います。それでは皆様、そろそろ行ってみましょうか。はい、レッツラゴー。それみんなで手を叩こう。幸せなら手を叩こう。幸せなら手を叩こう。幸せなら態度で示そうよ。そらみんなで手を叩こう。幸せなら足鳴らそう。幸せなら足鳴らそう。幸せなら態度で示そうよ。そらみんなで足鳴らそう。幸せなら花かこう。ポリポリ。幸せなら花かこう。ポリポリ。幸せなら態度で示そうよ。そらみんなで花かこう。ポリポリ。幸せなら笑いましょう。ははは。幸せなら笑いましょう。ははは。幸せなら態度で示そうよ。そらみんなで遊ぼう。はは。幸せなら手を叩こう。幸せなら手を叩こう。幸せなら態度で示そうよ。そらみんなで手を叩こう。もう一回。幸せなら手を叩こう。幸せなら手を叩こう。幸せなら態度で示そうよ。そうみんなで手を叩こう。はい、どうもありがとうございます。1回目でね、皆様のご協力ありましてね、我々も自信がつきましたからね、これからどんどんやっていきますよ。また今度来た時はね、大きい声で大きい拍手でよろしくお願いします。